Bonjour et bienvenue au studio. Aujourd'hui, nous allons parler secrets de beauté à l'époque d'Edo, à l'occasion de l'exposition qui se tient ici, à la MCJP, jusqu'au 6 février 2021. Pour cela, nous avons le plaisir de recevoir Michio Watanabe, l'une des organisatrices de l'exposition. Watanabe-san, konnichiwa. こんにちは。このような、素晴らしい展覧会を日本文化会館で企画していただいたことにも本当にお礼を申し上げたいと思っています。美しい作品が見られて嬉しく思っています。さて、ルスチュジオ美の秘密展特集第1弾、よろしくお願いします。よろしくお願いします。初めに渡辺さんからちょっと江戸時代について簡単にご説明いただけますでしょうか。はい、江戸時代は1603年に徳川家康が江戸幕府を開いてから1867年まで265年間続きました。徳川家が治世を続けたことで戦がなくなって経済がすごく発展したので文化もたくさん発展した時代です。皆さん日本の伝統文化としてよく思い浮かべる歌舞伎ですとか浮世絵もこの時代に発展しました。はい、続きましてね、その美の秘密展では江戸時代のお化粧とか、お化粧や髪型の特徴を紹介していますね。お化粧や髪型をセットする前にどのようにお肌をきれいにされてたでしょうか。はい、顔や体を洗う時にはぬかや洗い粉というものを使っていました。ぬかにはビタミンですとかミネラルといったものが含まれているのでお肌をしっとりさせる効果があったんですね。で、洗い粉というのは豆類を、粉状にして香りをつけたようなものなんですけれども、こちらは豆類に含まれるサポニンという発泡性のあるものを使って肌をきれいにしていました。それはじゃあお家でねされてたでしょうか。そのお風呂浴びてたのが。はい、裕福な家庭ですとお風呂がある家もありましたけれども、江戸時代は銭湯が割と普及していました。なので、庶民たちは毎日ではなかったかもしれませんけれども、銭湯に行って身を清めたり、あとは社交の場としても銭湯はすごく機能していたようです。そうですね、日本では裸の付き合いとも言いますよね。そこから来てるでしょうか。はい、そう思います。さて渡辺さん、続きましてお化粧について伺いたいんですが、いつの時代から日本女性はメイクをし始めたでしょうか。一番古いところで言うと、縄文時代に発掘された、出土品の中で、漆塗りの櫛というものが出土しています。で、他にも貝でできた、腕飾りとか首飾りですとかそういった装飾品があります。またもう一つありますのは、3世紀頃の日本を、記した「魏志倭人伝」という中国の歴史書があるんですけれども、その中にはお歯黒ですとか、今でいうタトゥーですとか赤色の顔料を施していたっていうような記載もありますので、それぐらい古くから装うっていう行為は続いていたんだと思います。今回のその江戸時代のお化粧をテーマにした展覧会を企画されるその理由は何でしょうか。古くから装うっていう声はしていましたけれども、上流階級だけではなくって庶民まで一般的にお化粧するようになったのがこの江戸時代になってからのことです。で、もう一つ江戸時代浮世絵というものも、発展していまして、浮世絵に描かれた美人画ですとか、その美人たちが何を使ってどんなふうに装いをしているのかっていうのを読み解くことで、当時の化粧風俗だったりとか美意識っていうものが探れるんじゃないかっていうところがこの企画の元になっています。さて今回の展覧会のポスターにはね、芸者が顔にお白いを塗ってる画像が選ばれたんですが、この浮世絵作品のタイトルは「鼻煙洗浄香」っていうんですが、この鼻煙洗浄香はお白いの有名なブランドだったようですよね。鼻煙洗浄香というのは
坂本氏というところが販売したおしろいなんですけれども、この坂本氏という人物が非常に宣伝戦略がうまい人物だったんですね。で、美人画の中にパッケージを描かせたりとか、描かれた女性が鼻炎洗浄粉を使っていたり、あとは絵草紙の中でも登場人物が鼻炎洗浄粉っていうセリフを言ったり効能を言ったりっていうところでタイアップ戦略が非常にうまい人物でした。この浮世絵もその一つとして描かれたんじゃないかというふうに言えると思います。じゃあすでにマーケティングはあったっていうことですよね、江戸時代にも。そうですね。また浮世絵についてですが、浮世絵とはぜひ教えてください。肉筆で描かれた浮世絵もありますけれども、多くは木版の印刷物です。木の板を彫って、その彫り残した部分に墨ですとかたくさんの色を乗せていって、版を重ねることで様々な表現を生み出しています。で、次第に分業で作られるようになりまして、原画を描く浮世絵師、それから彫る彫り師、それからするすり師っていう3者の分業によって本当にたくさんの作品が生み出されていきました。なるほど。でその時は高価でしたか、浮世絵っていうのは。江戸時代の後期で20文ぐらいというふうなことが書かれています。で今で言うと400円から500円ぐらい、そのワンコインで収まるぐらいだったので、上流階級の人だけが楽しむものっていうよりは庶民の人でも気軽に購入できたものだと思います。だからこそ今でいうブロマイドのように人気のある歌舞伎役者ですとか遊女の姿を見て、庶民がそこから流行を取り入れるようになったりとか、またメディアとしてもすごく大きな役割を果たしていたと思います。そして日本ではいつから女性はおしろいを顔に塗るようになりましたか？はい、飛鳥奈良時代ぐらいにはもう中国大陸からおしろい化粧っていうものが日本に入ってきたということが書かれています。で700年にはすでに日本の中で鉛おしろいが製造されていたっていうことで、それぐらい古くからずっとおしろい化粧は続いていたということですね。結構古いんですね。そうですね。お化粧の中でも一番基礎というかずっと女性が大切にしてきたお化粧ではないかなと思います。でこの、白っていう色は特別な意味がありますでしょうか？今でも色白は七難隠すっていう言葉もあるぐらいなんですけれども、江戸時代は特にその肌の白いことが美人の第一条件というふうに考えられていました。でもちろんその白い肌とか綺麗な肌っていうその見た目の美しさもあるんですけれども、要は女性が外に出て労働しなくていいその高貴な身分の証っていうところもあって、そういった高貴な女性に対する憧れもあって、その白い肌と、女性たちが目指していくっていうところにつながったんじゃないかなと思います。おしろいは鉛入ってますよね。江戸時代の女性はこの製品は危ないということは分からなかったのでしょうか？また女性たちは病気とかにならなかったのでしょうか？おそらくその体調が悪い、症状が出たりっていうこともあったでしょうし、当時着物を着ていて顔だけではなく襟元までおしろいを塗っていたので、母乳を吸っていた赤ちゃんにもいろんな症状が出ていたんですけれども、おそらくその科学的におしろいが原因っていうところまでは分かっていなかったようです。で、明治20年の時に、歌舞伎役者の鉛中毒っていうものが大きく社会問題になって、初めてその鉛毒っていうものがクローズアップされたというふうに考えられます。でその、おしろいが使用禁止になったのがいつからでしょうか？明治30年には無縁おしろいっていうものの製造が始まったんですね。ただその鉛おしろいというのは非常にそのノリが良くって伸びが良くって、しかも安価で手に入れやすかったっていうところで、女性たちはなかなかその鉛おしろいを使うのがやめられなかったんです。それで、結局1934年に鉛おしろいの製造自体が禁止されるまで、女性たちはその
色を白く見せるために鉛を種類使い続けてきたっていうような経緯がありました。でそして多くの浮世絵の中で、女性の唇はすごく小さく赤く描かれてますけれども、女性たちは実際に口紅を使ってこのような小さな口をかたどってたんでしょうか。はい、紅花から取られる紅っていうもので、今の口紅のように使っていたんですけれども、江戸時代の後期に書かれた都風俗化粧伝という、総合美容本があるんですけれども、それを読んでみると、例えば上唇は薄めに、下唇は、その口紅を濃いめに描くと良い。上下ともに濃く描いてしまうと、はしたなく見えてしまうっていうようなことが書かれています。また唇が大きい人は小さめに描くと良いとか、小さい人は少し濃いめにつけるといいっていうように、その顔立ちに合わせて実はその紅化粧っていうのも当時から行っていたっていうことが分かります。歌舞伎の女形のメイクに、当時の女性は影響を受けたでしょうか。お話出た中でいうと、おしろいのその鼻炎洗浄香っていう商品ですけれども、これは3代目の瀬川菊之丞っていうすごく当時人気を集めた女形の歌舞伎役者がいるんですけれども、その役者の別名の洗浄から取った商品でして、その自分が大好きなスターが使っている商品と同じものを使って同じように綺麗になりたいっていうように、女性たちが思って、この鼻炎洗浄香はすごく人気を集めたと思います。今回の展覧会で紹介されている浮世絵の中で化粧品展が書かれていますけれども、江戸時代には例えば江戸とか大阪の都市ではそういう化粧品店は多かったのでしょうか。はい、江戸時代は小物屋っていうふうに呼ばれていたと思うんですけれども、江戸買い物一人案内という面白い書籍がありまして、一人でも江戸市中で買い物ができるようにっていうガイドブックのようなものなんですけれども、この本には約2500点ぐらいその当時の江戸市中にあったさまざまなお店が紹介されているんですけれども、その2500点の中で小物屋さんというのがだいたい300件ぐらい書かれていますので、それなりの数あったんじゃないかと思います。で他にもおしろい屋さんとか紅屋さん、紙油屋さん、楊枝屋さんっていうようにそれぞれのものを販売するお店もありましたし、あとはお店を持たず、振り売りという形で荷物を背負って歩く商人の人もかなり多くいたようです。女性は、江戸時代結婚すると歯を黒く染めましたね。でそれに恋の遊女でさえ歯を黒く染めてたんですが、日本においてじゃあその黒い歯、つまりお歯黒は美しいと思われてたんでしょうか。当時もお歯黒の場合は美しいからする、おしゃれとしてするっていうよりは、女性の通過儀礼の一環として行われたり、あとは社会のルールとしてっていう側面が非常に強かったんじゃないかなと思います。で結婚した女性がそのお歯黒をするというのは、黒は他の何色にも染まらないっていうところで定説の印としてっていう意味が込められていたと考えられていますし、遊女の場合は結婚していないですけれども、その一晩の相手に対して定説を尽くすとか、今夜はあなたの妻としてっていう意味があったんじゃないかなと言われています。浮世絵の中には眉毛を剃った女性が描かれていますけれども、個人的に絵師がその眉毛を描くの忘れたんじゃないかなと思った時もあったんですが、その女性は眉毛を剃った理由は何でしょうか。庶民の女性の場合は、出産の前後ぐらいで、眉を剃るっていう習慣がありましたので、先ほどのお歯黒をして眉がない女性というのが、既婚女性の象徴だったんですね。で一方で、上流階級の女性にとっては眉化粧っていうのは別の意味がありまして、公家武家の上流階級の女性たちはある一定の年齢に達すると、成人の印として眉を剃って、よくこの辺の額の上の方に丸い眉描いてある、
イメージ何かご覧になったことがあるかもしれませんが、自分の眉ではないところに別の眉を描くっていう、独特な眉化粧が行われました。でこれは年齢ですとか、階級ですとか、あとは TPO ですね、どんな儀式の時に臨むのかっていうようなことで、礼儀作法として決められたお化粧だったと言えると思います。その当時男性もお化粧されてたんでしょうか？上流階級の中でも公家の男性は女性と同じようにある一定の年齢に達するとその眉を剃って別の眉を描くっていうお化粧は行っていたようです。はい、渡辺さん、本日本当にありがとうございました。ありがとうございました。第2弾もありますので、引き続きよろしくお願いいたします。Voilà pour aujourd'hui, nous nous retrouvons bientôt pour une autre partie consacrée aux coiffures à l'époque d'Edo. D'ici là, n'hésitez pas à venir voir l'exposition à la MCJP.